Kumiko came back to get support on her job search and interviewing strategies. We also kicked off our English Prep program, a part-time class where we teach conversational English in an interactive way. We had a waiting list, so we'll be scheduling another round in April. As good programmers, we don't only need to train our mind, but also our bodies. It's important to build your muscle, because you never know when you will get into a snowball fight. Hi, my name is Itze, and I'm a student at Code Chrysalis. The cherry blossoms came out in full force in Tokyo while we are busy finishing our team projects. Yan, the co-founder of Code Chrysalis, was the guest host for the team's business summit, where startups pitched their companies to a group of well-known technology investors. On Wednesday, we presented our MVPs to senior engineers from Pivotal and Google. We are continuing to refine our presentations for our graduation demo day. Hello, my name is Masataka. I'm a student at Code Chrysalis. This week, we worked on small projects where we built full-stack apps in a language other than JavaScript. These new languages included Golang, Ember, and Ruby. We also visited RGA and learned about their approach to business, marketing, and engineering. We are almost done, so we are enjoying the last 3 weeks of class together before we graduate. Konnichiwa, my name is Christian. I am a student at Code Chrysalis. Last week we took a field trip to Rakuten AirMap. We meet some of their engineers and shared products we had built with their Drone API. We also had some visitors from Stripe stop by. They talked about their company and tools available to developers. Code Chrysalis also started a beginner's program called Foundation last week. It's a part-time, month-long class that meets during nights and weekends. This class is for people who are new to coding or JavaScript. Bill, a graduate of Code Chrysalis Immersive, is teaching the class. Hello, my name is Ilya, and I'm a student at Code Chrysalis. This week we started our final team projects. My team is working on an app that uses image recognition technology to search for similar products on Amazon. The other team is working on a language learning app that uses speech-to-text and translation APIs. We also worked on our job search this week. We met with recruiters from Computer Futures and talked about strategies for interviewing with companies. If you want to improve your hard and soft skills and build cool products in Tokyo, come to Code Chrysalis. Hi, my name is Itze, and I'm a student at Code Chrysalis. The cherry blossoms came out in full force in Tokyo while we are busy finishing our team projects. Yan, the co-founder of Code Chrysalis, was the guest host for the team's business summit, where startups pitched their companies to a group of well-known technology investors. On Wednesday, we presented our MVPs to senior engineers from Pivotal and Google. We are continuing to refine our presentations for our graduation demo day. Hey everyone, my name is Felix, and I'm the lead instructor at Code Chrysalis. Did you know that it snowed in Tokyo this week? This was the heaviest snow we got in 4 years. It's week 3 for our immersive students. They expanded their skills into back-end architecture. They created databases, built their first service using Node and Express, and built APIs. One of our alumni, Kumiko, came back to get support on her job search and interviewing strategies. We also kicked off our English Prep program, a part-time class where we teach conversational English in an interactive way. We had a waiting list, so we'll be scheduling another round in April. As good programmers, we don't only need to train our mind, but also our bodies. It's important to build your muscle, because you never know when you will get into a snowball fight. Hi, I'm Connie. I'm a co-founder at Code Chrysalis.
this week was busy. It's week two, and on Sunday, we held a meetup for people interested in coding and taught basic programming skills. We also gave our students a chance to lead this week. Every student gave a 5-minute lightning talk about a technology topic in the news. We worked on data structures, time complexity, and sorting algorithms. The students also completed their first solo project. Well, what Connie didn't tell you was that it was his birthday. Happy birthday! Hello everyone, I'm Ryuta. I'm a student at Code Chrysalis. Learning here is really tough, but so much fun. It is week 5, and this is our last full week before the project phase. We'll learn about using GraphQL for API design, and we learn how to set up continuous deployment and integration. Code Chrysalis also hosted 3 meetups this week. The first featured a Google engineer talking about programming language he wrote. The second was a workshop on GraphQL. And the third featured an iOS developer sharing tips for a digital nomad lifestyle. In the next few weeks, all of the students will give a 1-hour technical talk to the public. These events are now posted online. I'll be talking about blockchain technology. Check them out on our Facebook page. I hope you can join. Konnichiwa, my name is Christian. I am a student at Code Chrysalis. Last week we took a field trip to Rakuten AirMap. We meet some of their engineers and shared products we had built with their Tone API. We also had some visitors from Stripe stop by. They talked about their company and tools available to developers. Code Chrysalis also started a beginner's program called Foundation last week. It's a part-time month-long class that meets during nights and weekends. This class is for people who are new to coding or JavaScript. Bill, a graduate of Code Chrysalis Immersive, is teaching the class. Hello everyone, I'm Ryuta. I'm a student at Code Chrysalis. Learning here is really tough, but so much fun. It is week 5, and this is our last full week before the project phase. We'll learn about using GraphQL for API design, and we... Hi, my name is Yan. I'm one of the co-founders. Hi, my name is Yan. I'm one of the co-founders of Code Chrysalis, and this is what we did this week. The students rewrote a utility library that's commonly used. They use test driven. It's the final week of class for our immersive students. Over the last 12 weeks, they've built a lot of projects and learned some of the most popular JavaScript frameworks. As the co-chief Kawaii officer at Code Chrysalis, I've been working hard to make sure that we are delivering the highest quality curriculum to our students. It's difficult work, but I'm lucky to work with a top-notch team.
Mia's still pretty new here. We were all very proud to watch our students graduate. A very large crowd turned out to see their final presentations, and we finished the week with a delicious home-cooked brunch. We hope you'll join us at Code Chrysalis. Wait a minute, who let that bug in here? Oh, it's a butterfly. Hey, Pepper. ソフトウェア開発のサービスを展開していたんですけども、2013年に、ピボタルラブズ以外に、
ビッグデータとあとクラウド系のソフトウェアをやっているビジネスの会社もですねくっつけてピボタルという会社が発足をしまして、で、今に至ります。でそこから大きく、お客様の層というのが変わりまして、いわゆるウェブサービス系の会社さんだったところから、いわゆるエンタープライズの会社さんのですね、とのお付き合いというのが増えてきたというのが、ここしばらくのお話です。で私自身はもともとは別の会社でビッグデータをやっていまして、そのビッグデータの会社がピボタル発足に合わせて、くっついたということで、そういった流れでやってきています。どういった会社が、インベスターなのか、ソフトデルイヤーシステム VMware なんですけども、なんでフォードであったり GE さんが出資しているのかというとですね、いろんな会社、いろんな業界が今新しいソフトやサービスまあ、金融系でも一緒ですね、フィンテックで、金融業そのものは分かってるんだけども、ソフトウェアちょっと分かってないです。そういった時にですね、私たちの、サービスがありますよということで、やってます。何やってるかっていうと、まずはですね、一つ、リーンスタートアップの手法をですね、お客様と一緒に実践するための、リーンスタートアッププラスエクスティンプログラミングという、新しいソフトウェア開発手法を習得するためのサービスというのはここで展開しています。どういうふうにやっているかというと、私たちの人間エンジニアとお客様とかペアになって、ここのオフィスで、スタンドとか一緒になって新しいソフトウェアを作っていくと思います。でペアをするためにはですね、きちんとペアが揃っていないことができませんということで、朝きちんと遅れて、来ないで出社をできるようにということで、朝の8時半に朝食をここで出しています。でそうすると、寝坊しがちなエンジニアもきちんと朝来ると。で朝8時半になったらみんなでもくもくと朝ごはん食べて、9時6分になったらここでみんなで朝礼をします。ここで朝礼をして今困っていることとか面白いこととかを共有し合って、5分でスタンドアップミーティング終わったら、ちょっとここオフィスの絵が違うサンフランシスコのオフィスなんですけど、同じ作りですね、みんなでペアをしながら作業していくと。で疲れたら時々ピンポンするということで、ピンポンということで、全てですね、ピンポンを含めてペアで作業できるようにということで設計されたオフィスです。ということで、そんなことをですねやりながらお客様として、いるのが、例えば G さんのプレディックスという IoT のサービスであったり、あとはフォードさんの新しいですねフォードの車を使ったライドシェアサービス、Uber さんに対抗するために新しいライドシェアサービスをフォードが作りたい。その時に車を作れるんだけども、クラウドサービス、スマートフォンのアプリケーションの作り方がわからないなっていうところで、私たちがお手伝いをして、でそういった実績のもとにですね、G さんであったりフォードさんが出資をしてくれたということです。はい、ということで非常に簡単ではあるんですが、そうですね。で、日本においてもですね、どんどんお客様が増えてきていまして、例えばヤフーさんはですね、非常に私たちの大きなお客様でして、私たちソフトウェアに加えて、ラブズのエクストリームプログラミングの手法というのを学ばれてですね、全くこのオフィスと同じような観点を再現したヤフーオークラブというヤフーオークションのための開発チームのための ラボサイトというのをですね、社内に用意されたり、東芝さんも同じような仕組みを導入されていたりですね、ウェブインサスで、CM を一時期やっておられたアクスルさんもですね、こちらの私たちのお客様だったりということで、いろんな会社さんがですね、この手法を取り入れておられますところです。ということで、簡単ではありましたけれども、ピボタルの紹介でした。で、なんでこのイベントにですね、ちょっと私が関わっているのかというと、ロシルさんの英語のこれというか、なってます。ところです。
私あのピボタルのおシャツ着てここでうろうろしてますので、ファシリティとか何かあのお分かりにならないことがあったら、いつでもお声掛けいただければと思います。今日はよろしくお願いします。去年の、夏に日本に来て、この事業を、まだ1年経ってないんですけどもやってます、簡単に言えば学校ですね、もっと細かく言えば、全然違う学校です3ヶ月間で、エンジニアリングリーダーを育てるっていう、目的で始めた学校です。で、まあ、サイトはちょっとあるんですけども長くなって、ロシェルさんの話をせっかく聞きに来たのに長くなっちゃうんで、あんまりスライドは今日流さないでお話ししたいと思います。まあ、フルタイムなんですね。でも学校は、月曜日から金曜日まで毎日、9時から6時終わっても宿題があるみたいな、土日も結構頑張らないとついていけないような結構ハードな学校です。で、入る前も実はフリーコースって言って2ヶ月間くらいの、プロジェクトが8個ある、宿題を渡して、それも1回やらないと、入れない、で、フリーコースに入るためには、うち あのウェブサイトに行きますと Apply Now っていうボタンがあるんですけども、実はその Apply ボタンを押すとコーディングのチャレンジが出てきます。で、このコーディングチャレンジを解くことによって初めて名前が付けます。で、何を言いたいかというと、結構セレクションしてます。今いっぱい、フリーないい教材がインターネットに出てます。で、それらを、まあこういうところに行って自分でやってみてくださいっていうアドバイスは無料でしてるんですけども、でもじゃあそれを使ってそこまでいけるかっていうことは、今後この学校で成功するためには大事なファーストステップになるんではないかと思ってます。でも今日、まあ、そういった学校が学校なんで、もし興味ある方は、もし自分がエンジニアになりたい、キャリアチェンジする方も結構来てます。うちの生徒の中でも英語の先生だったりミュージシャンだったりという方もいます。で、エンジニアも来てます。自分は組み込みでずっとなんかこうちっちゃいところやったのが、まあ、フルスタックでなんかアプリを作りたいようになりたいっていう方も結構来ます。で、あとは起業家ですよね。まあ、アイデアはあるけど物は作れない。で、どっかに外に出さないで自分でそのぐらいは作りたい、で、いっぱい作りたいっていう方もよく来ます。で、上がってるデータがあります。3回しかやってないんですけども、その中の生徒さんの、ビフォー&アフターの給料が 77% 上がってるです。これは今エンジニアの方、これは全然違う職業から来てエンジニアになって入った方が、こんぐらいの今アベレージのサラリーを、もらってます。で、日本の、ジュニアエンジニアのサラリーです。3.5 から 4.5 ミリオンぐらいなんですね。350万から450万ぐらいなんです。まあ、それと比べても結構会社側としては、雇う側としては結構評価してくれてます。で、ここは、まあ、今オファー出してくれたりしてる、まあ、シード A とか B とか超えてる、まあ、スタートアップが一番評価してくれてます。で、フルスタックなので一人で本当に何もかも作れるんですね。フロントエンドからバックエンド、データベース、すべてやります。で、まあ次のクラスが、来月の9日、これはもう締め切ってますけども、オクトーバー、10月8日も、次の次が始まります。で、もし、興味あったり、知り合いでこれやってみたいという方が
げれば、ぜひ教えてあげてください。で、こういったミート、一番最初にちょっと、戻りますが、ミッションを3つを大事にしてます。1つはそのソフトウェアエンジニアリーダーを育ちたいということが一番の目的で来てます。で、今は B2C で個人的な個人を招いて彼らの腕を上げてエンジニアをしてますけども、今後は B2B もヘルプしたいと思ってますので、もし企業で、社内教育のヘルプをしているという方は、ぜひ声かけてください。あとは日本に来て聞いたのが、まあ、世界的に問題なんですけども、テックフィールドに女性がいなさすぎ、で特に日本に来てこれがこのすごいんですね。で、コードクリサルスの、CTO、でアメリカでも結構ここに力を入れた方で、日本さらに問題が大きいのでここも頑張ってミッションにしましょうということで大事にしてます。で最後なんですけども、やっぱりこういった、コミュニティ作りにすごい力を入れてます。もう1年経ってないのに120個ぐらいミートアップやってます。 ですのでほとんど月に10回ぐらい、体が持たないですねもうでもこうやって来てもらって聞いて帰るだけじゃなくて、いろんな人と今日名刺交換したり、なんかこう交流を作ってください。これも非常に、シリコンバレーだと自分が学んだことをすぐ喋りたがる。それが例えば僕がなんだニット始めた後するじゃないですか。で2週間後に僕は なんかこう2週間前よりの知識を持ってるんですね。でそれと同じぐらいのビギナーも多分そのいっぱいいると思うんですよ。だから彼らのためにじゃあ僕の2週間のニッティングの、ミートアップしますったら結構来るんですね。同じような考え方、同じようなところにいる人がいるので、そういった情報交換が、なかなか あんまり ないとは言いません。ミートアップの、コンパスの、PTX とかよく見てると結構ミートアップの数は増えてます。なので、環境も変わってきてますけども、ぜひこうやってギブバック、コミュニティにギブバックをしたいし、皆さんにもしてもらいたい。で、最後一つだけこう気づいて、これもう一個宣伝なんですけど28日にここにも生徒さんいるんですけども、実は卒業します。この卒業式ってパブリックにこうミートアップ形式でオープンしてますね。なのでもし本当にこの生徒さんどこまでのレベルに行くんだっていうのを興味あったかったら、ぜひ来てください。でたまたま偶然なんですけども、今回の卒業式もここでやります。なのでぜひ、話を聞きに来てください。彼らが今まで作ったアプリとかみんなショーケースします。で一個気づいたことがあって、やっぱり、うちのそのイマーシブのプログラムに入りたいんだけど英語力がコミュニケーション力が、ないっていうかこう足りなかったっていう方が何人か出てきちゃって、これじゃ日本に来て始まった理由もなんかもったいないなと思ってこういうのを始めました。で、イングリッシュコミュニケーションインテンシブって言いまして、たった1ヶ月なんですけども土日4回、朝の9時から6時までだからちょっとハードなんですけども、この間に別に1ヶ月間で英語力が上手くなるっていうよりも英語のコミュニケーション力を大事にしてます。このプログラム始める前にどっかの日本にある英語学校と提携してやろうと思ったらかなりこう TOEIC のスコアは1ヶ月で上げるとかビジネス英語をどうなこうなとかっていう学校が多かったんですね。でそれとはまた全然ちょっと違う方向に違う方向でやってみたくて、でエンジニアたちが集まって考えたのが本当にコミュニケーションだけに集中しましょう。日本人って、小中高出てるだけで英語力結構あるんですね。でも喋らない。それに理由としては結構発音が気になったり文法が気にしすぎてたり、まあ、こういうことがあります。なので、そういうのをみんな壁にしないでどんどん話して積極的に話していこうっていう、本当に、インタラクティブなプログラムです。1ヶ月間やって英語のコミュニケーション力だけじゃなくて日本語のコミュニケーション力も上がったっていう、言葉も生徒さんから出てます。なのでもし、英語
でコミュニケーションをもっと取りたい、世界を広げたいって思った方はぜひこのプログラムは検討してください。2回ベータでやって、結果が すごく良かったので、来月の9日から、これは本稼働に、出て、入ってきますのでよろしくお願いします。以上です。それではすいません遅くなりました。ロッシェルさんを見ましょう。どうも。皆さんのためにこのチェンジマネジメントのミニワークショップを行うことができてとても光栄に思っております。皆さん雨の中足あのもっと悪い中で来てくださって本当にどうもありがとうございます。今すぐにあのそうですね、あそこです。はい、まあ、コールクリスマスのに関わっている人は自分の会社あるいは自分の人生に何か変革を起こしたいという人ですので、あの今日のテーマはちょうどコールクリスマスにマッチしているのではないかと思います。あのそして私が最近あの顧客から依頼が多くてたくさん あのところでこのチェンジマネジメントというテーマに基づいて1日サムラを行ってきていますので、私はとても最近非常に関心が高いテーマでみんなにあの少し紹介できれば皆さんにとっても役立ったら非常に嬉しいと思います。あの物事を変えたい、違うことをしたい、現状が良くない、何かあの違ったものはあのにしたいというような希望があった時にはどうやってそれを実現するかに関しては実はいろんな理論とあのセオリーがありますので、それを使えばより上手に変革を実現できることですので、それにあの変革の時にはいろいろやりたいこと考えていること、障壁があったりいろいろありますので、それを整理するための枠組みにもなってますので、あの非常に役立っている、まあ、いろんなグループをあの手伝ってそれを自分のテーマに応用して非常に助けたと言っている人が多いので、ぜひ皆さんにそれを紹介したいと思います。そしてまずはあの今日初めて参加しあの私のプレゼンに参加している方もいると思いますが、簡単に私の自己紹介をしたいと思います。私はアメリカ人で大学時代日本語を勉強して、大学の後はアメリカでコンサルティング会社を働きましたけれども、せっかく日本語を勉強しましたのでもっと日本のことを知りたいと思って日本に来て日本の大手金融機関の本社で働くことになりました。まあ、少数の外国人社員の一人として日本の会社の中で、まあ、特に非常に伝統的な会社の中で働くのは非常にあの、まあ、興味深かったし、まあ、戸惑うも多いということだったんですけれども、文化の違いについていろいろ肌で感じて、あの私は外国人としてどうやって日本の企業の中でうまく働けるか、そして私が働いていたあの日本の企業が急にグローバル展開していたところでしたので、それをどうやって成功できるか、要するにどうやって文化の壁を乗り越えるかということに関して非常に関心を持つようになって、あのどんどん日本の企業が海外に出て、そして外国の会社があの日本にあの入ると、外国人と日本人が頻繁に一緒に働くことがあの増加して、何か役立てられるのではないかと思ったんですね。アメリカに戻って大学院で MBA を取って、その後はまたコンサルティング会社で働いて、そしてこの分野で仕事したいと思って、私を雇う会社はなかなか見つけずにあの自分で独立した方が良いと思って独立して、もう今今年24年になります。独立してから、そして顧客の多くは、まあ、日本の大企業、そして日本で進出している外資系なんですけれども、もちろん異文化教育、赴任前研修、いろんな異文化チームビルディングをあのやってますし、あの最近はリーダーシップ、まあ、今日のようなチェンジマネジメント、そして管理スキル、コミュニケーションスキル、あのそういったあのテーマにもあのかなりあのやってます。特にあの数年前にこの日本企業の社員はなぜこんなにモチベーションが低いのかという本を書いて、日本の企業のいろんな組織の課題
まあ、ずっと長い間日本の企業と付き合って感じてたことを書き下ろす機会があって、まあ、私はそういうこと書いたら誰か興味持つかということはちょっと疑問だったけど、まあ、興味を持ってくださった方が多かったし、それにもう一つ私が今シリコンバレーに住んでいますが、日本に行ったり来たりして、でも日本の企業がシリコンバレーから何を学べるかっていうことも、それも日本の今の組織の大きな課題と直接関係しているところですので、まあ、そういったようなテーマ最近活躍しています。でも今日のチェンジマネジメントというのは考えると、シリコンバレーの企業がチェンジが非常にうまいわけですね。でもどうやって上手に変革しているのか、変革をし続けることによって最前線に立って競争相手と比べて有利な立場にいるんですけど、それを本当にどうやって実現するかということは非常に大きな課題だと思いますが、それは今日皆さんがそれについてヒントを得ることができれば嬉しいと思いますね。まあ、変革に関しては過去の考えはもう組織のトップが変革するということがあったんですね。しかし実はうまく変革できる組織を見ると、トップの人だけではなくて、いろんなレベルの人が変革を積極的に推進します。ですからトップだけではなくて組織の各メンバーが変革のスキルを持つことは重要ですね。それに自分がトップじゃなくても変革を起こすことはとても可能です。ちょっと地位が低いから何もできないというわけじゃなくて、どんなレベルでも自分はパワーを持っているわけですね。そして実はちょっと言うのは忘れましたけれども、非常にツイッターはまってますので、皆さんがもしツイッター好きだったら、もし今日ツイートすればコークリスマスのハッシュタグをぜひ使ってみてください。後で井さんのツイートもリツイートもします。よろしくお願いします。そしてまずは皆さんがちょっとグループディスカッションをすると言いましたけれども、周りの人と、まあ、3人、4人、5人ぐらいのグループになっていただきたいです。そしてグループで自分が変革しようとした、あるいは今取り組んでいる変革、お互いに短く報告して、その時に何がうまくいったのか、何がうまくいかなかったのか、お互いに話し合っていただきたいんです。そしてその後はグループから少しの報告をいただきます。まあ、これがウォーミングアップのことですね。そしてちょっと小グループになってちょっと話し始めてください。そして何分くらい与えます。Just
自分が話した例を簡単に紹介していただきたいんです。どなたかボランティアがいますか？はい、お願いします。はじめまして、三浦と申します。今ここの4人で話したんですけども、今日参加していたこの4人の人たちについては、自分たちがチームのリーダーであったり、実際に現場で働いている中で、もっと効率よくいろんな仕事をしていきたい、していきたくて、自分はその活動をしていて、メンバーにもその活動を周知してるんだけども、自分たちの上の役職が高いであったりとか、社長だったりとかが、その新しい取り組みに対してあまり積極的ではないっていうような状態が現実にあって、それを変えていこうって今まさに実際に行動している人たちが、今集まってた話の人たちでした。あ、そうですね、はい。じゃあそれでネックが上の人の理解
ということですね。理解と承認ですね。はい、ありがとうございます。そしてまた他の報告するボランティアがいますが、はい、はい、お願いします。ここで話したのは、もうおっしゃられた通りで、なかなかその上の管理職、幹部ですね、偉い人たちが承認して初めて動けるっていう、環境にいる中、どんどんこう文化として失敗を怖がってしまうっていうことになってて、なのでこう失敗して学ぶってことがなかなかできない歯がゆい状態にあるっていう話をしました。はい、ありがとうございます。非常によくある状況ですね。はい、それについて今日コメントします。他の、はい、お願いします。あ、こんばんは。はい、で、その2つの、立場とちょっと反対で、私の会社の中の役員4人で僕だけが外国人で、その立場になってどうやってその日本人側と外国人側、その70人の外国人と30人の日本人とのなんていう一緒にその、オーガナイゼーションの改革とかなんていうその連携と、そのなんていう他のグループの立場を分かるように、どうやっていい会社か、いい会社の組織作りと今ちょっと悩んでいます。あ、そうですね、はい、確かに文化によって変革にどのように取り組むか、変革に対してどれほど積極的なのか、かなりいろんな違いが大きいですね。でも確かにおっしゃるように、そのギャップを埋めないと、たくさんの多様な人がいる組織ではちょっと変革を起こしにくいので、そのギャップを埋めるのは確かに非常に重要ですね。はい、そして他の報告したいグループいますか。はい、こちらお願いします。先ほどの最初の方とちょっと違くて、トップは変えないといけないというメッセージを強く押し出している。いわゆる大企業でトップは変えないと言ってるけど、変えないといけないと言ってるけど、現場はそんなに変革するという行動がまだ見えていない状況で、僕は、そう、個人的なテーマは越境、境界を超える、自分が今やってる仕事を超えるでもチームを超えるでも、こういう場社外の場に出るだったり越境っていうのをテーマに活動してるんですけど、で現場のメンバーの越境を促すっていうのを、個人的なテーマとして掲げてるんですけど、まだそれがやってるけどうまくいってない状況。あ、そうですね、はい、わかりました。確かにいろんな日本の企業を観察すると、上にいる人の発言を見ると、変革の必要性をよく理解して、そうしましょうとおっしゃってるけど、組織の下の、レアの人に話すと、もう全然現場まで落とし込めないとか、特に中間管理職はコンクリートのような感じで全部をストップしてしまうということは、確かにそれもよくある状況ですね。ですから、ある意味ではこのグループが、下の方から承認してもらって、真ん中の方がストップする。でも逆も上の方からやろうとして真ん中がストップする。両方の方からちょっと似たような現象が起きていることは非常によくあることですね、最近日本では。はい、あともう一人どなたかいますか。ありがとうございます。口のそばによかった、はい、はい、僕たちが話したのは外資系になる前に長く続いていたり、長い歴史が100年以上続いているような企業の時は、もうキャラクターやアイデンティティがすでにできているものがあって、変化して良くなるだけじゃなくて、そのアイデンティティやキャラクターが変わることへの恐怖があるんじゃないかという話が少し出ました。あ、そうですね、確かに日本では長く続いてきている伝統以上に強い企業が多いので、それは確かに大きいと思いますね。はい、皆さん報告ありがとうございます。そしてこれからコメントをしながらそれをちょっと頭に置いておきます。そしてここで変革に関するシールを紹介します。そして続く前にもう一つちょっと言うのを忘れましたけれども、このスライドの PDF を後で私の Twitter と Facebook 両方にもアップします。
そして Facebook の Friend Request もどうぞ送ってください。そしてだから急いでノート取ったりとか写真撮ったりしなくてもいいんですね。はい。まずは変革の theory なんですけれども、メダカの先生、ルエンという先生がいましたけれども、これが変革の理論として非常に有名なものです。アイデアとしては、まず現状があって、非常に固定している氷のように。でも、まずは液体の状況を変えられる状況にしないとなかなか動けない。ですから、氷から水に変える、そのアンフリーズが必要になりますね、まず最初は。ですから、先ほどこのグループ、僕のグループを言ったのは、まだ肯定している状況ですね、変えない。だから、最初の部分をちょっとまず第一しなくばならないことですね。そして、お水の状態にして変えるようになって、望んでいる形にして、そしてこれからその新しいやり方が続くように、もう一度氷の状況にする必要がありますね。ですから、もう要するに組織の文化にする必要がありますね。ですから、3つのステップに分けることができます。そしてもう一つの、先生、カーター先生というのがいますが、変革を8つのステップに分けました。でも実は考えると、カーターの最初の4つのステップはルーンの第1ステップにあたって、この後の3つのステップはルーンの2番目のステップにあたって、最後の1つはもう同じということなんですけれども、カーターのステップはルーンのステップをもっと細かく分けたということになります。実はツールとしてカーターの方はもっと細かいので、より実用性があると思いますが、この簡単なステップを一つずつ紹介したいと思います。まず、カタさんが言ったのは、何かの変革を起こすためには、なぜそうする必要があるのかをみんなが理解することが大事です。そこをする、違うことをすることによって、どんないいことが起こる。あるいは、変えることをしないと、どんな危険性があるか。どんな悪いことが起こりうるか、そのどちらかあるいは両方、要するになぜ現状より違うものをすべきなのかの共通の理解を作ることが非常に大事ですね。ですから下の方から上が動くように変えようとする場合にも、まずその必要性を理解してもらうことが大事ですね。逆に社長が変革する必要性を分かってて、変革しましょうという時には、なぜそれが必要なのか、要するにその社長が広く見て感じていることを組織の社のレベルまで落とし込んで説明したかどうかの疑問が大きいですね。ですから本当に何かの変革をする時には、まずなぜそうするのか、しなかったらどんな不利なことが生じるかをまず理解することが非常に大切ですね。そして2番目のステップとしては、何かの変革を推進するためには、一人で推進をしようとすれば非常に寂しいですね。一人では疲れるし、あんまり勢いが出るのは難しいですね。可能な場合もありますけど、やはりチームで動くのは随分と効果的だと思います。ですから、小グループを集めて、可能であれば組織の中で尊敬されている人を見つけて、グループになってもらって、彼らの方から計画をしたり、およびもロールモデルとして動いたりすることが非常に重要ですね。そういったチームがいるとお互いにサポートして、そして組織のみんなに伝えることは可能になります。3番目のステップは、どんな変革をしたいのか、要するに変革することによってどういうことになるか、どんな望ましい将来を達成するか
生き生きしたみんなが理解する形で伝えることが重要ですね。もう曖昧に変革しましょう。いい現状ではダメ。なんか違うことにしましょうとか、それだけだったらあんまり説得力がないですね。でも具体的に変革すると世の中はこんなに良くなります。我々の会社はこのように良くなります。我々にとってこういう良い結果があります。そういうようなみんなが理解できる、みんながワクワクする、楽しみにする、ぜひそういうことを達成したい、そういったような魅力的なものを伝えるのは非常に重要ですね。まあ、歴史の中で一つビジョンを伝えることの良い例としては、マーティン・ルーサー・キングの I have a dream というスピーチですね。こう我々が望んでいることを実現するとこのようになります。非常に具体的かつ魅力的に説得したということですね。それはビジョンを伝えることの一つの例ですね。自分のドリームは何なのかを明確に伝える。そして3番目のステップとしては、もう一つ非常に重要であるのは、そのステップを達成するためにはどういう手段を取るか、どういうステップを踏むかを明確に説明することですね。もちろんそのプランは2番目のステップの小グループが一緒になって計画したり伝えたりすることができますね。まあ、すでに後ろのグループから指摘されましたけれども、特に日本の文化の場合は失敗することを恐れるんですね。うまくいかなかったら会社にとって危険だし、自分個人Can I get some water, actually? Thanks. Sorry, I should have put some water up here.失敗することによって自分の将来はなくなる。特に日本の社会ではそうなりがちですね。Thank you very much. そういう心配があって、恐怖感があるわけですね。それをなくするためにはこの3番目のステップを非常に上手に計画して、問題が起こらないようにどのようにするか、問題の予防対策を伴って説明すること非常に大事ですね。そしてその中でやってみてうまくいかなかったら対策として何をするか、それも事前に考えて説明できるようにすることも非常に重要だと言えますね。まあ、特に失敗を恐れている人はどんな失敗を恐れているか、どういう方法でそれを予防するかを明確に説明することは非常に大事ですね。まあ、中には例えば限られた規模で新しいやり方をトライして、もう顧客みんなにロールアウトするのではなくて、トライアルベースとかベータテストとか何か小規模でのパイロットみたいなことは一つの方法だと言いますね。まあ、状況によっていろんな他のやり方がありますが、恐怖感に対する対策、この3番目のステップでは非常に重要なところだと思います。そして計画があって何を望んでいるかは明確で、すでになぜ必要なのかみんな伝えた後はみんなの方で動き出すんですね。要するに各メンバーがその変革に取り組むことです。でもここで重要なのは、いやいやながら上から言われたからするのではなくて、自分で納得されて、自分でその必要性を感じて、自分でやりたくなる、みんながそういった気持ちになるように導くことも非常に大事だと思いますね。そして変革のプロセスをスタートして障壁が生じたり
何か問題が起きたり、うまくいかなかったりということは あるかもしれません。それを5番目のステップで、それについて対策を打つことです。まあ、先週手伝っていた顧客では、彼らが話した変革の例としては、彼らが顧客のサービスの中で新しい方法を取り入れました。実は顧客から文句が多くて、その対策として新しいやり方に変えた。でも、新しいやり方に変えたら、予想しなかった問題があって、まあ、要するに予想したより実行しにくい対策だったんですね。そうすると顧客に対するサービスの遅れがあったりとか、正しく答えなかったりということがあって、また別の種類の顧客 の文句が出てきました。そうすると彼らが何をしたかというと、5番目のステップでその変革をとりあえず止めて、とりあえずだけ元のやり方に戻ったんですね。そして分析して、なぜその予想しなかった問題が起きたかを考えて、それについて対策を打って、特に対策には従業員のトレーニングがもっと必要だということだったので、みんなをトレーニングして、対策をしっかりしてから、またもう一度新しいやり方にしました。そして2回目やったら非常にスムーズにいきました。ですから時々ストップして分析して、もう一度考えるということが必要になる場合もありますね。そしていろんな対策に対して、対策打ったり、いろんな問題を解決したりして、変革を実施して良い成果が出始めるはずですね。でもそういった成功事例があったら、それをみんなに伝えて、この新しいやり方がすると、こういういいことがありますよ、こんな成果がありましたよ、そういったことをみんながしていて、そうすると嬉しいし、ああこういういいことが起こるので私ももっと頑張りましょう、まあ、ぜひこれが本当に可能性があります。まあ、英語で言うと、Nothing succeeds like success。要するに、成功は一番ものを言うものだ。だから成功事例を作ると、それを大事にしてみんなに伝える。そして、もっと勢いを出して加速させる。その新しいやり方は、全員がちゃんと実施している。それに各メンバーが時々じゃなくて、いつもその新しいやり方をするようになる。その一貫性、統一性を高める。そして最後のステップは、みんなが新しいやり方をやって、まあ、ちゃんと落ち着いて軌道に乗っている時に、それが会社、あるいはチームの文化の一つになる。要するに、これは我々のやり方だになって、まあ、例えば、スタンダードオペレーティングプロシージャーとか、トレーニングマニュアルとか、そういう、まあ、書いたものに記録したり、そしてみんなに伝えたり、それがこれからずっとこういう方法で続くというように、それで抑えるというのが最後のステップです。まあ、これで8つのステップをちょっとざっと紹介しましたけれども、何かご質問がありますか？そしてミドルの方の、まあ下の方から説得したり、上の方から何か覚えてもらいたいということだったら、このステップで見ると、やはり1番目のステップ の危機感が足りないと言えますね。まずは組織がなぜこのことをするか、もしこのことをしなければ、組織にとってどんな危険性があるのか、みんなを理解してもらう。
ことが重要だと思いますね。そしてもう一つ上の方から変えようとするときに、よくいろんな日本企業を観察してよく感じるのは、2番目のステップと3番目のステップを十分実施してない場合が非常に多いと思います。要するにトップの方でそれが重要だと思ってトップが変革しましょうというだけで魔法のように全部が変えるのではないかと思っている経営者がいるわけですね。でも変革はそのように起こるわけないんですね。まずはそれを推進するチームが必要ですね。まあ英語で言うとクロスファンクショナルチームはその場合は非常に役立ちますね。例えば各部署の成長株と言えるようになるような、そういう有望な人を見つけてチームを作ってもらって推進してもらったりとか、そういうような、まあ、いろんなチームを作ったりするやり方が可能ですけれども、ですから社長が言うだけではなくて、もうそれを実施するために動くチームがいるのが非常に重要ですね。それに変革するということをどうやって変革するか、もうそれに変革すればどうなるのかを明確にすることも非常に重要で、社長がきれいなことを言うだけでは十分具体的じゃないので、具体的なものまで落とし込むことが大切ですね。まあ、特に会社の非常に大きな変革をしようとするときには、いろんな会社のシステムを変える必要になりますね。もしかすると人のインセンティブとか、どういう基準で評価されているのか、まあ、予算のまあ、システムを変える必要があるかもしれないし、予算を耐えることも必要になりますね。ですからそういうその変革をサポートするための具体的なアクションがたくさん必要になりますので、そういった非常に細かい具体的なレベルまで落とし込むことは非常に重要ですね。ですから変革しましょうということで社長が組織に投げるだけではそこまで具体的にならないわけですね。そして下の方から変えようとする場合が非常に非常に多く聞こえることなんですけれども、その場合はもちろんその危機感とか説明する必要がありますし、なぜ変えるのかを説得が非常に重要ですね。もう一つ下の方から変えようとするときには、実は6番目のステップまでスキップすることが役立つ場合もあります。要するに2番目のステップで何かの小さなチームを作って、まあ仕事の中流と別に密かにやってみるとか、あるいは何か一つのプロジェクトでそういうやり方、新しいやり方を使ってみるとか、なんか周りからあまり大きな影響がないように自分たちでやってみる。それは英語で Skunk Works という言葉もありますね。スカンクはどこかのなんか穴みたいなところに住んだりして、誰もに見えないところで動くということから出てくるんですけれども、密かにやってて、まあ、サブマリンのようになんかどこかに出来上がった形で登場する、そういったようなやり方も可能になります。そしてそれが成功事例になって、そのやりたいしやり方によって何も大きなダメージが起こらなかったということでありながら良い結果があったということを見せられるということも役立つ場合もありますね。ですから全部を変えるのではなくて、一部だけちょっと自分たちでやってみるという方法もあると思いますね。そして先ほどの8つのステップは変革を起こすための何をするかということなんですけれども、もう一つ簡単に紹介したいのは、
変革のための行動、要するにこれが How の部分に当たるんですね。そのためには5つの重要なものがあります。それをここで簡単に紹介したいんですね。最初の方は Modeling the change、 要するに変革のための新しい行動が必要。そして自分が変革を推進している人として、そういった行動を自分で取る必要がありますね。みんなに A をすること、 A をしましょうということで、実は自分で古いやり方 B を続いてしまっているのであれば、あんまり説得力がないので、自分が役割模範になって新しいやり方をみんなに見せて、みんながそれを見えるようにすることは非常に大事ですね。そしてもし自分が言ってることと実際にしてることの間にはギャップがないように、自分で意識しながら考えたりして、それに上司あるいは同僚あるいはチームメンバーに自分の言ってることと自分の実際の行動の間のギャップがある場合、ぜひ指摘してくださいというふうに依頼することができます。そして変革の時にはコミュニケーションが非常に重要ですね。まあ、先ほどの特に第一ステップの場合、なぜそれをするのか、なぜ重要なのか、なぜ急いで行うのかをコミュニケーションする必要がありますね。それにそのビジョンとステップもコミュニケーションしなくてはなりません。ですから本当に変革をの時にはコミュニケーションを上手にしないと何もできないということがありますね。ですからコミュニケーションをする時にはできるだけ多くの手段を使って、まあ、聞くことによって情報を収集したい人もいるし、読むことは情報を収集しやすい人もいれば、いろんな方法を使って、まあ、その協調にもありますが、みんなが理解できるようにいろんな手段を使うこと、そして繰り返して伝えることも非常に重要ですね。そして伝える時には、この変革は嬉しいだろうとか、相手はどのように感じるべきかを言うのではなくて、なぜ嬉しくなるかを説得するこのようなアプローチが良いですね。そしてコミュニケーションする時には、これをチェックリストのように使うことができます。まずは彼の第一ステップは、なぜそれが重要なのかを伝えて、でも一般的ではなくて、本人にとって、まあ、要するに過去個人にとっての利点は何なのか、これ会社のためにいいだけではなくて、例えばこの新しい方法を作ることによってあなたの仕事が効率よくなって、あなたの残業時間は減るだろうとか、なんか具体的にその本人が習得できるメリットを示すことを効果的だと言えますね。そしてそうするとなぜ推進すべきなのか明らかになります。ですから本当に個人レベルまでに落とし込むことは重要だと言いますね。そしてワークショップでよく観察する傾向としては、この involving others というのは仕事が上手な人の落とし穴です。要するに自分ができる人だったら全部自分一人でやってしまうという危険性があります。先ほど言いましたように、なんか一人ではなかなか大きな変革を起こすことはなかなか負担が大きくて疲れてしまう、そして十分に勢いが出ないということもありますので、これはすごく気をつける必要がありますね。ですから自分でやっちゃうのではなくて、自分のチームを巻き込んで彼らがそれに努力すること、非常に重要だと言えますね。まあ、特に考えると、チームメンバーがいろんなアイディアがあったり、現場で働きながらたくさん観察したり、気づきがあるはずですね。だからそれに基づいて、
物事をどうやって改善できるか、何が顧客にとってより良いのか、さまざまなアイデアを潜在的に持っているはずですね。それを上手に聞き出すことが非常に重要ですね。自分のアイデアを提案してそれを実行できるのは、それも人のモチベーションにつながりますので、一方的にこうしましょうを示すのではなくて、みんなが何を考えているか、みんなの提案を出してもらうことも非常に重要だと言えますね。そしてもう一つ大切なのは、多くの人は従来のやり方をすごく慣れてきていますし、それが安心だと思っていますね。特にここで示されたように、長い伝統のある会社こそ、これが会社の伝統だ、何か変革すると今までの我々の会社の良い分を失うのではないかを心配することがあります。ですから今までのやり方を否定することはいけないんですね。変革の時には今まで全部ダメだったというのではなくて、今までの良いことの基礎に基づいてどんどんさらに良くすることというような考え方がいいですね。日本語の改善という言葉、そういう意味があると思いますが、それを生かすのが良いと思いますね。ですからその中で会社の今までのやり方の一番いいところは何だったのか、企業文化の重要なものは何なのかを明確にして、変革を起こしてもそういった今までの良いことを続けるように気をつける非常に重要ですね。実はこれはすでに10年以上前の話だと思いますが、トヨタ自動車とかデンソーとかオムロンとかいろんな日本の大企業がトヨタウェイとかデンソーウェイとかオムロンプリンシプルスとか、自分の企業のそういった本質的なものは何なのか、続くべきものは何なのかを明確に定義してきたわけですね。それが明確であるから、さらにいろいろ変革してもその本質を変えないというような姿勢でいけますので、そういったようなことをもし自分の会社はそれがなければ、それをまず作っておくことが良いのではないかと思いますね。必ず守るものは何なのか、変革してもお明確にすることが助かりますね。そしてできるだけイノベーションとか新しいアイデアとか、既存のやり方は今までやってきたからが良いのではなくて、改善する部分があるのではないかという姿勢を持ったり、そういったイノベーションの姿勢を持つのは大切ですね。そして新しいやり方を導入するときには、みんなが失敗を恐れていますので、それをちゃんと練習したりする場が必要ですね。先ほどのパイロットの規模で実施してみたりするのが良いですし、あるいは完全な練習の場、例えばシェフが新しい機械を使って料理をするなら、初めてそれを使うときに顧客に出す料理を作るのではなくて、同僚のために作ってどうですか、食べてもらうというようなやり方と同じなのではないかと思いますね。あるいはソフトウェアを作るだったら、まず社内で使ってみてもらって、大丈夫かとか見てもらったり、なんかそういったテストの環境を作ることが良いと思いますね。それにトレーニングを十分提供することは重要ですね。変革について抵抗を持つ人の多くは、今までやってきた方法は、それに基づいて教育されてたし、今までの経験はそれなので、新しいことをすると同じほどの自信を持つわけない、失敗するのではないかと心配しますので、十分教育を受けてトレーニングとかコーチングとか練習の機会があって、自身を
持てるようにすることは非常に大事だと思います。そしてここでいろんな変革の方法について話したんですけれども、ここで3、4分くらい皆さんに時間を与えて、今変革しようとしていること、あるいはこれから近い将来に変革し始めようことを考えて、今話した8つのステップと5つの行動の中で自分が取り入れたいものは何なのか、まずノート書いてみていただきたいんです。そして8つのステップをもう一度スクリーンに映りますので、今話したことの中で自分の状況に応用したいものをちょっと考えてみていただきたいと思います。Okay, ここで先ほどの同じ小グループに戻ってお互いにどういうようなことをするのかを報告してください。そしてお互いに報告すると、お互いにそういったアイディアをブラッシュアップする提案もあるかもしれないので、お互いにコンサルティングをしてください。そのためには何分くらいになります？どうぞお互いにシェアしてください。それをシェアすると自己する確率は上がりますし、自分の考えも洗練する機会ですので、ぜひどうぞ。Thank you.
初は去年1年間お休みしてました。そのやっぱ活動は今ある業務あとちょっとやっぱり自由からやってもそれでまあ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 からでも今話したこと
を実際に自己してみていただきたいと思います。皆さんの今のエネルギーをそのアイデアの応用に生かしていただければ必ず成功すると思いますので、ぜひ頑張っていただきたいと思います。まあ、それは今日の話したい内容の終わりなんですけれども、ここでもし何かご質問があれば答えたいと思いますが、どなたか何かご質問がありますか。はい、お願いします。ありがとうございます。今変革を起こす方法を伺ったんですけど、じゃあ一つの会社の中に2つ以上の変革を起こそうとしていて、それぞれの変革が対立するというような時には、この8ステップの中でどのあたりで協力したり対立を解消したりした方がいいでしょうか。あ、そうですね、はい、でもちょっと質問ですが、まあ、もちろん会社の状況を詳しく話していただくわけじゃないんですけど、でもなぜ対立するんですか。なんか目的が矛盾してますか。それとも同時にたくさんのことをするのは難しいということですか。目的の矛盾が多いです。あ、そうですね、はい。まあ、例えば違う部署が起こしているものとか、はい、それだったら始まる前にそういったことをクリアするようなと思うんですけど、はい、そうですけど、なんかそうならない場合もありますね。はい。それだったらもう、なんか5番目のステップでそれが問題になるわけですね。もう、両方が同時にやろうとして、両方が動き出したけど、実際に矛盾してるとか、中間が出てきて、それがもう、障壁ですね。ですから、もう始まる前にそれくらいすればよかったけど、そうじゃなくても、5番目の段階で、続けられる前に、それをなんとか解決することが必要になりますね。ですから、その両方変化を起こそうとしている人は、一緒になって、それを率直に話し合ったり。先ほどの例のように、もしかするととりあえずストップしてそれをクリアできるまでに待つことも必要かもしれません。ありがとうございます。他のご質問がありますか。はい、はい、戦略のところなんですけど、例えば変革をして、利益率とかそういったところを改善していきたいという、目標が出てきました、はい、で戦略は、特に変わらずに数字だけが2倍になっていますと。で、この状況に、いいから仕事しろっていうのを超オブラートに包んでうまく伝える方法があったら教えてください。OK。そしてちょっと質問ですが、なぜその目標が倍になったってことですか。社長が倍って言ったから。ああ、そうね。なんかよく日本の企業には非常に高い目標を設定することによって皆のお尻に火をつけようとするということがよく見られますね。それは私は個人はあんまり賛成しないことですけど、よくあることですね。ですから要するに変革しようとして、戦略設定した後は社長は2倍だと言ったりとかということ、要するに、良い方の言い方をすれば、社長がチャレンジがした。要するに、社長が我々に対して自信があって、信頼があって、2倍の目標でも我々が達成していることは社長が信じているので、社長の信頼を揺るがらないように達成するように頑張りましょう。なんかそういうようにポジティブに言うのはいかがですか。みんなが笑うんですか、それでもなんか頑張るんですか。それをみんなの気持ちにもよるかもしれませんね。ポジティブに言うこと、ちょっとやってみます。はい、そうですね、はい、ぜひやってみてください。他のご質問がありますか。はい、お願いします。一
の危機意識を高めるということで、先ほどのお話の中だとこう、エグゼクティブとかリーダー層の人たちが、社員の人たちに危機意識をこう説明するっていう、こうフロアをなんとなくイメージができたんですけど、逆で、例えば、会社の中の若い人たちとか、その現場の人たちの方がすごい危機意識を持っているんだけど、上の方が、それが伝わってこないっていう時にどういうアプローチがあるのかなっていうのをちょっと。あ、そうですね。要するに後者の方ですね。はい。はい、そうですね。うん。多くの場合は危機意識を持たないのは、もう胃の膜のカエルのような状況であるからですね。特に私の観察では多くの日本の組織は非常に内向きになって、まあ、社内の政治とかそういった社内の事情とかに目を向くだけで、外に何が起きているかに対して十分敏感ではないということが多いんですね。ですから外に目を向けることが必要で、多分その危機意識の裏には環境が変革してる、まあ、変化してる、あるいは競争相手は何かしてる、あるいは顧客の新しいニーズがある、何かそういったようなところから来ると思いますね。ですから実は最初のペブドの仕事の中でLean Startup 関連のことをやっているということがあったんですけれども、 Lean Startup のエラ・クリースの表現ですけど、 Get out of the building がありますね。要するに会社から出ましょう。要するに実際の世界に何が起きているかを自分の目で見ましょうということですね。よく日本語では現地現物を言うんですけど、現地は会社の外にあるわけですので、外に出て自分の目で見るのは非常に大切ですね。ですから日本語的に言うとスタディートゥアとかそういったような外に出て実際に何が起きているか、例えば顧客のニーズが変化しているのであれば顧客に話しに行くとか、あるいはフォーカスグループを行ったりとか、あるいは競争相手がしているものがあればそれを実際に見に行ったりとか、あるいは何かの他の大きな環境の変化だったらそれを実感できる場まで連れていく。まあよくある場合には日本企業がどこか海外行って、まあ、海外にすでにこの変化が起きているのでそれを見に行くというようなこともよくありますが、なんか実際に感じてもらう、なんか肌で感じること、まあ、大切だと思います。でもどうやってその機会を作るかということだと思いますね。他のご質問、はい、お願いします。会社としては投資もしたくない、もっとモチベーションのある人に投資をしたいし、あとは危機意識がない人の、今私の一番身近にいる人はもうすぐ定年だから変わらなくていいじゃんっていう。そうね、よくありますね。よくある話ですね。で、今日本の会社なんで、すぐにクビにもならないと思ってるんで、やれるもんならやってもいいけど、でももうすぐ定年だしっていう人に結構困ってるんですけど、こういう例に何か何をモチベーションにすればいいか、危機意識を持たせればいいのかってありますか？そうね、それが非常に難しい質問です。よく顧客からそういう話も聞いて、もう定年もあと5年だからその間はもう別に頑張らなくてもいいとか、会社は人もクビにしたくないけど長く働いてくださった従業員には感謝があるし、誰だからもう次の5年間は何かするべきということがあって、それに関してはちょっと簡単な答え
はないんですけど、うん、そうで、あのなんか、まあある程度その本人は何を大切にしているのか、本人のモチベーションにつながるものはどういうものなのか、その人はどういう価値観を持っているのか、例えば今あまりやったことを他の人に教える機会があるとかで嬉しいとか、なんかでその人がモチベーションを持つようになるのはどういう状況になるのか、あのそれになんかもう定年だからっていう人の態度は自分が何をやってもあまり影響がない、自分が会社の中ではごく小さくてあまりなんかあの何をやっても意味がないとかっていうふうに思うようになってしまった人じゃないかと思いますね。考えるとそれはすごく悲しいですね。何のために働いてるかとか、もうあのまあそれ以外のことを想像できないからとか、それのための生活のお金が必要とかっていうことだと思うんですけど、でもなんか自分の会社にいる存在によって何なんかあの働いても働かなくてもあの別に同じだというふうに思ってしまったのはそれも非常に悲しいと思いますし、なぜそういうふうに感じる人を会社が救ったのかを会社の方で深く考えるべきことだと思いますね。あの考えると今までのいろんな失敗とか重ねてきた結果だと思いますが、解決できない場合もあるかもしれないけど、場合によってあの、まあ、あのかあのやってることを変えてもらったりとか、まあ、今やってることは価値があると思ったらそれを続いてもらうしかないかもしれないけど、ちょっとまあ万能な答えはないけど、まあ、確かに悩ましい問題ですね。でありながらあの本当に危機意識を上手に伝えたとすれば、そんな人でもモチベーションを持つようになるのではないかと思いますね。自分が努力すればあのチームのみんなと一緒にこういうことを達成できるとか、その人がエキサイティングとかやりがいがあると思えるような新しいビジョンがあれば、すごくモチベーションを失った人とはもう一度モチベーションを持ってもらうことはあの不可能ではないと思いますね。ですから自分のビジョンが本当に魅力的なものか、みんながぜひ推進したいものかとか、あの先ほどまああのまああの売上目標を2倍になったとか、なんか売上を高くしましょうとかっていう、なんかそういった数値的な目標はそういったモチベーションを失った人にはあまり効かないと思いますし、全体的には私はそんなにあの賛成じゃないですね。あのそれよりはこういうものをたくさん売ることによって世の中はどのようになるの、良くなるのか、どのように人を助けられるか、そういったような世界の方が魅力的なビジョンだと思いますね。そしてそれで役割を果たすことによって、まあ、自然に、まあ、あるいは必然的にたくさん売るようになる。でもたくさん売ることは目標ではなくて、売ることによって人が助けることっていうところを第一にすれば、それはもっと人の心に響く話になるのではないかと思いますね。ですからもう今までいろいろあってモチベーションを失ってしまった人でも、本当にその人の心をつかむような話があればホープもあるのではないかと思いますね。まあ、あのここであのちょっと今日は9時からということだったんですけど、もう9時過ぎてしまいましたので、あのここでちょっと終了させていただきますけど、あのまあそういったこの最後のちょっとホープもあるっていうあのことで、あの皆さんも難しい状況でも
ぜひぜひ頑張っていただきたいと思います。今日皆さん本当に来てくださってありがとうございます。なので最後の宣伝もちょっとしないといけないんですけどいいですか。はい、もしこのような話についてご興味がありましたら、特に日本の組織のよくある問題、特に人事管理とかそういったテーマに関してモチベーションを失ってしまったという問題に関して、なぜ日本企業の社員はモチベーションが低いのかでは非常に非常に詳しく書いてます。ちょっと日本企業の問題、まあ、すごく遠慮なく厳しく指摘しましたけど、そして日本企業は成功がりのスピードを身につける方法はちょっと変革、どうやって組織として変革をできるか、どうやってフレクシブルになるか、成功がりの模範を見ることができます。そして成功がりの人事管理とリーダーシップはどういうものになっているか、もう技術だけではなくてシリコンバレーの企業はそういった組織の運営も非常に最先端にありますので非常に参考だと思います。そして働き方を変えたり新しい仕事の進め方と生産性と効率というテーマでオンラインコースがありますが、八つの習慣というものをマイクロソフトと一緒に開発しましたけど、その話も参考、変革の関係で参考にもなるかもしれません。それは一応参考までにどうぞ。本当に今日皆さんありがとうございました。なんか最後に何か言いたいことありますか？いや、特にないです。今日ありがとうございます。どうも。ここちょっとまたいろいろ変えますので、ロシエルさんにお話ししたい方は、後ろの方で、はいはい、サインを欲しいとかいろいろあると思うのでよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。よろしくお願いいたします。